さあさあさあやっていきましょうか。バイオハザード。エイダ編でございますね。さあ、まあ、あの沈没仕掛けているね、あの船の中から脱出しなきゃいけないというところなんですけど、まあ、何かしらのね、情報をね、あの手に入れて脱出しなければまずいですっていう状態なんですけれども、果たして何を手に入れてね、これ彼女は脱出することができるのでしょうか。なんかね、まあ、前回はね、本当ね、なんかいろいろ偉そうに講釈とかね、ベラベラ立ててしまって、本当申し訳ございませんでした。なんかね、まあ、ちょっとね、なんか知識をかじった人間って、そうやってなんか誰かに披露したくなるっていう、本当ね、もう悪い癖だよね。年寄り連中が自分の経験値を、なんかあたかもその目の前にいる若造に向かって喋れば何かの役に立つだろうっていう大いなる勘違いをしているのと同じことですよ。僕もその嫌いがあるから、本当気をつけなきゃいけないということで、まあ、証文じゃ足りないよねっていうことでね。まあ、じゃあ仕方ないから、乳首もんでもいるってね。ぜひね、おっぱいポローンとしていただけたら嬉しいんですけどね。まあまあ、そんな話を好きだよっていう方はね、ぜひね、前回パートも見ていただいて、で、今パートも見ながら、チャンネル登録ボタンとグッドボタンを押していただけたら、僕はもう感無量でございます。涙、涙、ちょちょぎれの雨、あられということでございますね。ぜひぜひよろしくお願いします。で、あ、そっか。Yep. こいつらがいっぱいいるんだ。Still gross. 絶対しているわけじゃないけど、こいつら全員無駄って言ってたらね。で、あ、もうめんどくさい。ほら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 。2匹もいるじゃん。2匹もいるわ、めんどくさいね。だだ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 だやばいやばいやばい。こいつを倒すだけの弾がないような感じがしそう。さあ、正体を現せ、正体を現せ。うらうら、先っぽだけじゃ足りないだろ。ちゃんと根元までぶち込んでやるよ。おら！これ倒してんのか？誰に当たってんの？与えられてなさそうだね。あ、違う、何してんの？何してんの？ああ、いけてた。ぶちのめす。強いね。で、この裏にはあれエンブレムなかった。どっかにあれ落ちたっけ？なかったねえな。多分全部このチャプターに関してはエンブレムちゃんと全部打ちのめしてるはずだから。うわあ、また生えてきてるわ。もう相手に知らないおります。あのね。PS3 でかつてね、もうほんと、もう死ぬほどやったんですけど、バイオシックスね。水中の操作に関しては、明らかに、わー、こっちに来てるし、明らかに PC の方がやりやすい。それはもう間違いない。PS3 の操作性、本当に悪かったからね。こっち、このね、通路はね、ほんと未だに覚えられてないんだよね。おります。あー、パソコンがカッチカチやね。なんだ？ああ、あっこ。で、ちょ、まだ、いやー、ちょ、絡まれた。やべやべやべ。虫による強姦。いやー、エッチスケッチ。こいつの体力を減らすスピードが恐ろしく速いんですよね。相手に知らないわ、もう。虫もあれなんだね。やっぱ、つけで好きなんだ。で、泳いで、どっちで合ってるのかな？どこ行ったらいいのかわかんないんだよね。真剣だば、わかんないだば。登っていって、上。あ、これか？違うな。I need to turn on the power to get this open. あ、こっちに行かなきゃいけないのか。しまった。じゃあダメだ。危ねえ。普通に考えればさ、これさ、海の中めっちゃ、海の中って海水だもんね、これね。あの水の中にこんなダボーンって入ってるけどさ、胸元ざっくりパックリ開いてくからさ、完全におっぱいパイが濡れパイパイになってるよね。ああ。もう水も滴るいい女ってやつか？暗すぎてどこ突き進むかわかんない。ああ、もう完全に壁に向かって泳いでるね。これぞ本当の壁ドン。やばい。なんか拾った。で、意外と呼吸が乱れないで済んでいるのが素晴らしいな。こっち。オッケー。で、登って、上がって、よし。なんとかなった。あ、なるほどね。で、これを下ろして、Now, let's see how much coaxing I have to do. 拷問に続くおねだりは何かしら。あ、もうぜひ、その服で踏んでいただきたい。M じゃないんだ。
わかんない、本当の S の人にいじめられたら M になるかもしれないけど、なんかね、じらされたりとかいじめられたりとかしても全然こう興奮しないというか、何を言ってんだろうね。あ、やった、クロスボウは結構重要、こっちで合ってんのかな。うわー、あ、そういうことか。で、こっち行ってさっきの思い出した。あ、ちょっと待って、ちょっと待って、やばい、これは非常にまずい、これはまずい、うえ、あ、嘘、まさかこんなところで、こんなやつにやられて、船の中で、いやー、ちょっと待って、船の中でそんな、にゃん、待って、お前だ、危ねー、よいしょ、こっちじゃないっけ、こっちだったっけ、あ、ちょっと待って、パソコンがウルトラスーパーカッチカチソウルなんだよな。あ、あった、ここだ、ここ行かなきゃいけない。これあまりにも荒れるのかな、行けなさすぎたらまた沈むのかな、わかんない。よいしょ、で、ここで、おい、オッケー、これまでと違ってあれだな、ハーブが、まあ、なんとかなるだろう。キック、オッケー、登ってシュイーと、さあこれで今どこまで戻ってきたんだろうか、登って降りて開けます、大丈夫かな。 OK、 Power's back、 わかんない、あー戻ってきたんだね、 OK、 OK、 よしCollapse at 2500 feet imminent. Evacuate immediately. ここからね、降りちゃう。残念ながら、正門を拾ってくれないという、何よりも恐ろしい仕様になってるから、ここから私は一切動きませんよ。そういう命です。いや、命です。All right. I'll bite. 801. ああ、失敗できた。あー、出た、ウザウザーさん。あ、うちのいつの間に、まあ、レイに対して無言で背中立つなんていうのは、ちょっと失礼だし、エロいよ。気づいたら羽がいじめるみたいな。あれ、これなんか、逆に上がってってる。大丈夫、これ、なんか、てかこれ沈んでる、3000になったら終わりとか、2500かな、このペースだと。2000くらいだったら、水圧でこの潜水艦もぺちゃんこになってしまってしまいます。そんなノリなんだ。よいしょ。ぬっ。やっ。えい。で、まあね、お借りしてハンドガン。Have you known me so well? You shouldn't need validation. A world of chaos. Not number one on my list. But it would make Simmons squirm.あ、ちょっと待って、やばいぞ、あれになったってことは、あれになるってことだよね。どれだよ、で、印象、完璧な変装よ。もうなんかすごい動いてくる、ありがとう。あ、もう、早いな。変身するのが早い。あ、投擲武器が欲しい。燃えろ。もう一度燃えろ。あ、なんかすごい短かったね、今回は。よいしょ。あ、結局いろんなさ、偉そうなこと言ってさ、なんか自分がどっかで手に入れた知識を偉そうに披露しまくってベラベラ喋ってるくせに、結局行き着くところの単語はおっぱいなんだよね。そうだよ、おっぱいは全人類救うんだよ。そうよ、揉む方も揉ませる方も幸せなんだからさ、両方手に入れたかね。そういうこと、半年前のメッセージを手に入れたら、そういうだけのオチなのね。
はい、もうそんなことを、ね、ペラペラペラと喋ってるんじゃないの。いや、あのね、今喋りながらね、水がブワーってなってきてるんですけど、まあ、残念ながらあなたが入ってるその小さい狭い箱はね、水没してもう見ることができなくなってきてる。ずるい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 。アンブレラの人、まあ、それいろいろヒント与えすぎなんだよね。何言ってんの？アンブレラ、初耳だ。オープンセスター。If you think I'm going to sit back and be your scapegoat, Simmons, you've got another thing coming. ということで入ります。カプセルホテル1名様ご案内。発車します。行き先はナサ。これ簡単じゃ発車できない。こういう時に発車ができるのしかなかったかなって思って。プロペラがついてるってことは水の中じゃダメ、水の中でしかダメだもん。ドゥン。いや、ほんとギリギリだったんだね。危な。はーい。ということでね、エイダー編チャプター1、無事クリアすることができました。最後までね、動画ご視聴いただきまして、どうもありがとうございました。ぜひね、明日も、チャプター2やっていこうと思いますんで、ご覧いただけたら幸いです。ということでね、本日の動画は以上とさせていただきます。また次回パートでお会いいたしましょう。おっちゃんでした。バイバイ。